信長の野望。新生 PK。本拠地を二条御所に移転しさらなる東方征伐に出発した我らのフェニックス。そして大規模な合戦にて勝利するも威風が不発。このままで帰れるか。一気に本拠攻め落とすぞー。大元節斎様がお亡くなりになりました。東方征伐遠征中なのに、我らを手こずらせた難敵から心強い味方になってくれた功労者よ、さらば。悲しみ冷めやらぬ中尾田さんたちは、敵本拠稲葉山城に到着。ここで勝てれば威風強、前回の肩透かし威風を挽回するぞー。今回は1ルートからの力攻め、破壊できない位置に鉄砲蔵があるのが厄介。時間経過で敵の鉄砲がヤバくなるぜ。それでは大規模合戦で取りこぼした威風を名返上の戦い、開戦。目の前にあるのは材木庫だけだから、突破するのは容易。なすべきことは簡単だ、特艦じゃあ。城門の射程には入らないように注意な。心得た。まずは剣女藩の鉄砲戦車で山内和豊が半壊、そのまま壊滅。さすが剣女藩、PK で弱体化したらしいがそれでもレベル9もあればかなり強いぜ。そのまま材木庫をバンバンするも今川家動かないけどいいのと思ってたら一気に駆け込んできたここ位置的にどうしても攻撃されちまう場所だ。それならもっと有効に使えばいいのに、とか考えてたら空気読まず剣女藩が施設破壊完了。部隊を後退させ一本道に戻し鬼島津を投入。ははは一本道で鬼島津を止められるかな。やっはー、今川軍を蹴散らせー。だが敵はダッシュで本丸に避難。戦い卑怯者を。ここからは二手に分かれて城門の攻略。矢の射程範囲だから一部隊ずつ交代で攻撃だ。鉄砲、放てー。容赦ない鬼島津の戦車で城門を守る兵が半壊。島津義弘は魔法を唱えた。横山機内をやっつけた。こらこら。鬼島津捨て高い上にすぐに発動できる吸収も使えるからほんと強い。もうこいつだけで天下統一できそうだな。そして鬼島津に群がる今川勢。薩摩バーサーカーはこれでも止まらんぞ。そんな大激戦な城門に、剣女藩を投入して混乱&強撃。さらに柿崎さんも投入だー。圧倒的火力で一気に力攻めだー。大激戦を制して剣女藩が城門を破壊。やっはー、あとは本丸だけだぜ。数で優位に立った、とどめを刺してやれー。壊せない位置にまだ城門残ってるが構わない。全軍突撃数で押し切れ、なだれ込めー。うおー、わしが戦国最強、織田氏春だー。大戦法入り乱れる大激戦だ。城門の攻撃でもりもり兵力減ってる。速攻で本丸を攻略するのだやべえ15秒くらいで兵力5000いったぞ。調子こいて全軍突撃するんじゃなかった。でも今川氏撃破成功。本丸の耐久はまだ残ってるがこの調子ならあとは時間の問題だぜ。今川の兵は残りわずかだ。一気火星に蹴散らせー。よしムキムキマッチョ本丸制圧。名前で呼んでやれよ。気がやったな。これにて甲状戦勝利、勝ち時を上げよ、かーったどー。最後の本丸の無理攻めで1万ぐらい兵力無駄にした気もするけど、勝てたので OK。まあ白攻めだし仕方なし。そして稲葉山山頂からケツ型花火が打ち上がる。一景威風強。よっしゃー、今回はかなりいったぞ。威風リベンジ成功。これには今は亡き信玄公のお父さんもびっくり。弱い方の織田も絶賛じゃ。威風の成果はお城5つと29の軍が寝返り。城破壊せずに手に入ったし、これでさらなる東方征伐がはかどるぜ。さらに稲葉山城攻略の副将で織田さんには、お米60日分が贈呈されます。本拠だから武将も結構捕まえられたな。そこそこ強い的場の登用に成功。城も増えたし人材が増えるのはありがたいぜ。威風でゲットした金山城はガッチガチの防衛設定に変更。聖楼と櫓をたっぷり配置。甲状戦の結果今川の兵力はもうボロボロ。城数で北条に負けてるが、最大兵力も他の追従を許さない勢力になったぜ。だが織田家の強化はまだ続く。今川かな目録星2にレベルアップ。兵力プラス5万、月額3000円プランに加入。強者の政策をパクる、これが真の強者じゃ。今後遠征も増えてくるので小荷田隊配備もアップグレード。米追加20日。さてお次は名古屋城の雄三寺攻めようかな。城2つの弱小大名だしサクッとやっちまうか。弱小勢力ながらも後の高橋常雲こと吉弘重忠がいる。西国無双立花宗茂のジップだけあってお強い。将軍様。これはぜひとも京にお連れせねば。室町幕府織田政権樹立しちゃう？よし将軍様を京にお連れするぞ。不当に将軍を監禁する雄三寺に鉄杖を。いや将軍雄三寺の家老だったし。細けいことはいいんだよ。おい。
あと今川攻めも同時進行、一気で出撃できなかった春日たちが亀山城に進軍中。国衆も使ってマップ戦闘で強撃だぜ。越前方面への進行準備も開始、一旦の千世山城に部隊を集結せよ。おっと北条もがっつり動いてきたぞ。もはや今川領の切り取りは早い者勝ち、攻め手を緩めるなぁ。そして織田さんたちは名古屋城に到着、降伏を促す提案をされるも無視して合戦だ。勝利して威風で副将の後ろをゲットするのだ。さて防衛施設は旧車に櫓と尋常、あと将軍様が軍学陣な模様。施設は悪くないが所詮は平城、普通に殴ってぶっ壊しちまえ。それでは将軍様保護自称の戦い、開戦。史実では島津家との戦いで龍造寺の影武者となり、身代わりとなって討ち死にした逸話のある。炎上寺の守る旧車を鬼島津で襲撃。強撃要員で剣女藩もよろしく。織田さんはまっすぐ城門を目指して敵の出方を確認。佐竹柿崎さんとマッチョは、将軍様のお迎えをなしゃーす。剣豪将軍様と筋肉祭り。斎藤高政は知り合いだろうし、稲葉一徹の相手をよろ。伊達さんと元康くんもその辺に布陣して敵に援軍。三好さん鍋ちゃん鈴木重時は、櫓と城門の被る厄介なところの攻略をせよ。ここは兵が削られそうだから無理はすんなよ。百花皆の者を、こちらは兵力15倍、すべての敵を踏み潰せー。天下無双の織田様のお通りじゃあ。圧倒的兵力に生きりも絶好調。まずは鍋ちゃんが櫓に到達。城門の射撃範囲はギリ、入るか入らんか微妙な距離だったな。まあどっちでも構わん、気合で落とせー。鉄砲戦車ー。鬼島津の鉄砲で炎上寺藩かーい。この世界でも島津家は炎上寺の天敵だったな。佐竹柿崎付きのジェットストリームアタックを食らった将軍様が、筋肉言語で答える。必殺、久保の立ち居。塚原牧伝直で至渾身の奥義。しかし久保は爆散した。こらもっと丁重にお迎えせんか。人選を誤っちゃった、てへ。ちょっと筋肉盛りすぎたな。調子に乗る佐竹、将軍様のご用意した軍楽陣を破壊。楽器を破壊するパンクな音楽性を披露。じゃ3人は引き続き直進して織田さんと合流よろ。稲葉一徹の守る陣城めっちゃ硬い。防御147、敵ながらあっぱれだぜ。そんな一徹の前にタケルはカムシャ。防御力なら負けないぜ、三河魂。三河武士の聖地岡崎城の近くまで織田領になったし、張り切っております。ここで義弘も旧車の破壊に成功。でそのまま一徹もホバーク。これで龍造寺の兵力も半分くらいに減ったぜ。鍋ちゃん手こずってるなぁ。と見てたら織田さんが早くもボスの龍造寺を撃破。このまま城門を破壊して本丸に乗り込むぞー。元康くんも陣城の破壊完了。反対側の城門の攻撃も開始。まあ先に逆の門から突破して本丸落としそうだが。で織田勢の勢い止まらず、剣女藩が城門破壊。本丸への総攻めが始まったところで、手こずってた鍋ちゃんも櫓の破壊に成功。櫓に兵5000くらい持ってかれたし、こっち側は無視して攻略してもよかったかもな。平城だから大きく迂回できたし、もうちょい考えてから戦えばよかったよ。だな。そして本丸攻略組は交代して突貫するも、強撃される地形のため難航。ここに来て高橋常雲も参戦か、最後の最後まで諦め悪いぜ。でも本丸の耐久は削れてる、ちまちま交代して本丸を攻略するのだ。そして最後は我らのエース柿崎さんが、本丸の耐久を削り切り制圧成功。勝ち時を上げよ、かーったどー。結果それなりの損害が出たものの余裕の勝利。高橋常雲はやっぱり強くて壊滅には持ち込めなかったな。しかし大名である龍造寺の本拠を落としたことに偽りなく、織田さんの威信が天下に轟く。おお、こりゃ城行ったぜ。龍造寺所属の鳴海城をゲット。旗を高く掲げよ、敵本拠は我らの手中にあり。名古屋城、ゲットだぜ。龍造寺家を滅亡させました。内水風滅亡、お米追加60日ももちろん獲得。さあお楽しみの武将登用タイム。高橋常雲をはじめ将軍様や稲葉一徹も無事仲間入り。城攻めで兵糧も回復した。お次は岩村城に進軍だー。北条の奴らも攻めてるぞ。急いで落としてこっちの領土にしたいぜ。石山ごぼうの兵3万2000を率いる元康くんは、ここで別れて南下を指示。三河武士の聖地、岡崎城は自分の力で取り返せ。将軍様にへし切り長谷部を渡してご機嫌取り。遠征中にて上洛はしばしお待ちを。将軍の三日月宗近をこっそり佐竹にあげたのは内緒。高橋常雲にはお笑い芸人の名前のついた、可動具をプレゼント。統率武力95へのつよつよ常雲の出来上がり。
名古屋城での戦いの翌月にもかかわらず、あっという間に元康くんが安城城の攻略に成功。頑張れ、故郷の岡崎城はもう目の前だ。容量はまだ十分ある、岡崎城に進めそして織田家の快進撃を聞きつけ、あの人が士官を求めてきた。そう、お茶係である。何度目だよ、いい加減にしろ。では岩村城に到着したらすでに北条に落とされてたけどめんどくさいから、このまま北条やっちまえとなりつつ今回はここまで。面白かった、続きが気になると思っていただけたら、チャンネル登録高評価、よろしくお願いいたします。励みになります。稲葉山城前の大規模合戦から連戦を続け東方遠征を続ける宇治春。果たして一度の遠征でどこまで領地を広げるのか？気になる方はチャンネル登録がおすすめなんだぜ。ではまたお会いできることを願って。またねー。